春の殺しては少なく候とも、秋の借り手は蝶に専属、町満足、天長地長、五眼円満、息災延命、エロー多尺の蛍と借り納めて候。稲刈りも終わり、忘年祝いに入ります。稲刈りの避難との忘年祝いの歌に続いて、道家役の鶴と亀蔵の登場です。たわわに実る稲穂ばらまに託した生殖と生産の喜びを表現する踊りが賑やかに繰り広げられ、忘年を願うこの祭事の締めくくりとなります。